修学旅行で生徒が寝た後、うん、先生何してるんですか？俺は飲んでた。いいんすか？いいでしょ。勤務時間外だからね。実際に寝たかどうか分かんないんだけど、あの静かになるまではこう見回りしたり、次の人に打ち合わせとかあったけど、まあ、それ以降ね、ちょっとこう寝つけない、ちょっと興奮してる時なんかは、ちょっとまあお酒飲んで、そこから寝るってこともあったかな。で、まあ、それに関してなんかいろいろ言われることあるんだけど、なんでその勤務時間外までいろいろ言われなきゃいけないの？例えば、子供が何かあったらどうするんですかみたいなこと言うんだけど、なんかあったらタクシーで運んだり、酔っ払っちゃダメなのかって話だって。だったらさ、そういう規定にすればいいと思うし、なんなら勤務時間外に酒飲むか飲まないかすらも強要される、そんな筋じゃないでしょ。先生らもさ我慢して、なんならね、先生の中では行きたくないのにもう行かざるを得ないでめちゃくちゃ頼まれていく先生っているんだよ。そうじゃん、ちっちゃい子供置いて他人の子を見て吐く男なんだよ。かわいそうだよ、そんなの。しかも女性の先生って必ずいなきゃいけないってなってるから、違う学年なのに行かされる先生っていたわけ。俺どうなんだろうと思って、修学旅行って、うん、もちろん子供にとっても、楽しい行事だ、だから行かしてやりたいって気持ちは分からんでもないけど、自分らで行けばいいよね。なんで学校主体でその吐く伴うところに行くわけ？じゃあ本当にその寝てる時に何かあった時ってどれだけそういう責任取れるわけ？取れないじゃん。もう省庁や問題起こしてるけどさ。だから勤務時間外にやらなきゃいけないことを増やすこと、まあ、その中で修学旅行って俺ね、もうなしにした方がいいと思う。